か。あ、動いた。よかったね。すぐで。ね8時半ですな。え。さっき終わったもんね。結構あるね。前からさっきそんな暴れてなかった。動いてる時はね。渡されてた時に頭が。確かに気持ちしかし絶対頭使える人だね。あ、やった。あれ？あ、ダメだ。あ、ダメか。ダメだ。下の人が先なんじゃない？意外で俺には大丈夫でしょ。違うんじゃない？どうだろう。あ、2階で降りるのかな。どうしてくれ。だって人いないもん。ちょっとパリンパンだと思う。ダメだよ。下まで。